広報八幡令和4年4月1日発行第898号発行八幡市編集総務部市を広報課発行日毎月1日15日郵便番号 289-1192 千葉県八幡市八幡保35番地29電話 043-443-1111 ファックス 043-444-0815 ホームページ https://www.city.yachimata.lg.jp/ 提供八幡市役所制作八幡市社会福祉協議会協力八幡市朗読グループやまびこ皆さんこんにちは。春爛漫の季節となりました。お元気にお過ごしでしょうか。それでは主な内容をご紹介いたします。県内30番目の市の30周年4月1日から市の組織体制と配置が変わります。市税などの納付に関してのお願い、みんなの広場、こんにちは保健センターです。以上でございます。人口の動き、3月1日現在人口67,531人、前月比マイナス76人、男34,558人、女32,973人、所帯数32,020所帯。県内30番目の市の30周年本市は4月1日に市政施行30周年を迎えました。これまで先人たちが守り気づいてきた歴史を振り返り、市民の皆様が市への愛着をさらに深め、改めてこの町を誇りに思う機会とします。また、さらなる飛躍、発展に向かい躍動する契機とするため、例年開催している各種イベントを冠事業と名付けて開催します。市政施行30周年に予定している主な冠事業、令和4年8月、八幡ふれあい夏祭り、10月、八幡落花生祭り2022、10月、小出義雄杯八幡落花生マラソン大会、11月、八幡市産業祭り、令和5年1月、八幡市ピーナッツ駅伝大会、2月、八幡市社会教育振興大会。3月、八幡市公民館祭り。各事業の開催月は予定であり、前後することがあります。また、新型コロナウイルス感染症の影響などにより、中止や延期となる場合があります。市政30周年記念のロゴマークが、掲載されております。市政施行20年目以降現在までの歩み、平成24年4月八幡市障害者就労支援事業所開所、10月八幡メール配信サービス開始、12月八幡市高齢者見守りネットワーク発足、平成25年2月、
ひまわりを市の花にして、3月、千葉黎明学園生徒館が国の登録無形文化財として登録。9月、八街駅北口位置を開始。平成26年4月、八街マップ、八街市ふるさとガイドを発行。10月、市内小中学校の校舎耐震補強工事が終了。12月、第7代市長に北村新司氏就任。平成27年7月、八街市農業体験ツアー事業を実施。8月、親子サロンひまわり開設。9月、大池第3雨水幹線整備が完了。11月、八街生姜ジンジャーエール誕生。平成28年3月、八街市プロモーションビデオ発表。10月、JR 東日本、えのき戸新田橋梁が公益社団法人土木学会の検証する土木遺産に認定。平成29年4月、八街駅南口に防犯ボックスを設置。9月、八街落花生祭り2017を開催。平成30年3月、八街生姜ジンジャーエールが食の千葉の一品を発掘2018コンテスト直売所部門で金賞を受賞。5月、国道409号頂上小学校脇の交差点改良工事の完成。10月、落花生品種キューナッツがデビュー。12月、第8代市長に北村新司氏就任。平成31年1月、えのき戸橋上化及び東西自由通路共用開始。写真が掲載されております。3月、国道126号沖入口交差点改良工事の完成。令和元年9月、市内全小学校空調設備設置。10月、台風15号、19号、及び10月25日の大雨による甚大被害。令和2年3月、市内全中学校空調設備設置。4月、子育て世代包括支援センター虹色開設。令和3年3月、八街バイパス全線開通。その時の写真が掲載されております。4月、児童館ひまわりの家開設。ひまわりの家の写真が掲載されております。10月、住民票等コンビニ交付サービスの開始。問い合わせ、総務課443-1113。これで1ページを終わります。2ページ。4月1日から市の組織再生と配置が変わります。市では市政運営の強化、効率化に向けて組織機構の見直しを図ります。人口減少などの社会経済環境の変化にも対応し、わかりやすく効率的な組織体制とするため、福祉部、健康子ども部、教育部を新設し、総務部、市民部を含めて再編します。また指揮命令系統や責任と権限の所在の明確化を図るため、係り制を移行します。第一商社1階、新型コロナウイルス感染症対策の一環として、待合所を広げ、受付を正面に配置します。第一庁舎2階、市民共同推進課を総務部に編入して、総務課の隣に配置し、共同のまちづくりを推進します。
総合保健福祉センター1階、健康子ども部福祉部の創設に合わせて、子育て支援課と障害福祉課の配置が入れ替わります。第3庁舎1階、都市整備課を都市計画課に統合し、業務の効率化を図ります。各階フロアの配置図が掲載されております。新しい組織体制の電話番号一覧。総務部、秘書広報課、秘書広報係。電話 443-1112。総務課、総務係、人事係。443-1113。企画政策課、企画政策係。行政管理係、統計係、443-1114。財政課、財政係、契約検査係、資産経営係、443-1117。システム管理課、システム管理係、デジタル推進室、443-1118。防災課、消防防災係、交通防犯係、443-1119。市民共同推進課、市民共同推進係、312-1140。市民部、市民課、市民係、戸籍係、443-1120。国保年金課、給付管理係、資格課、税係、高齢者医療年金係、443-1139。課税課、市民税係、資産税係、443-1116。納税課、管理係、酒税第一係、酒税第二係、443-1115。福祉部、社会福祉課、社会係、保護係、443-1622。障害福祉課、給付係、支援係、443-1649。高齢者福祉課、給付保険料係、認定調査係、443-1491。高齢者支援係、地域包括支援センター、443-1207。簡易マザーズホーム福祉園、444-4153。障害者就労支援事業所、442-0529。老人福祉センター UU、443-5211。健康子ども部、子育て支援課、児童家庭係、保育係、443-1693。健康増進課、子ども医療係、母子保健係、成人保健係、443-1631。新型コロナワクチン接種対策室、312-2635。児童館、ひまわりの家、312-5226。経済環境部、農政課、農畜産係、振興係、443-1402。商工観光課、商工観光係、443-1405。消費生活センター、443-9299。環境課、衛生係、保全係、443-1406。クリーン推進課、
クリーンセンター内、クリーン計画係、クリーン推進係、クリーンセンター業務係、443-6937。建設部、道路河川課、調整係、管理係、整備係、維持係、443-1420。都市計画課、都市計画係、都市整備係、施設管理係、住宅係、建築設計係、443-1430。下水道課、業務係、公務係、443-1440。部外、会計課、水道審査係、443-1479。水道課、えのき戸排水場内、業務係、公務係、443-0677。議会事務局、議会係、441482。農業委員会事務局、農地農政係、443-1483。選挙管理委員会事務局、選挙係、443-1113。監査委員事務局、監査係、443-1485。教育委員会教育部、教育総務課、総務係、施設係、443-1442。学校教育課、学務係、指導室、443-1446。社会教育課、中央公民館内、社会教育推進係、文化財係、443-1464。スポーツ振興課、スポーツプラザ内、振興係、443-1465。中央公民館、管理事業係、443-3225。図書館、管理係、奉仕係、444-4946。学校給食センター、管理係、444-1181。スポーツプラザ、管理係、443-8003。郷土資料館、443-1726。保育園、幼稚園、小中学校、教育センター、教育支援センターは掲載していません。お電話の際は、各部署の直通電話をご利用ください。問い合わせ、企画制作課、電話、443-1114。2ページを終わります。3ページ、副市長就任挨拶。4月1日付で、副市長に就任いたしました、大木俊之でございます。指定30周年となる節目に、副市長という大役を仰せつかり、誠に身に余る光栄でありますとともに、その職責と使命の重大さに、改めて身の引き締まる思いでございます。私は、八街市職員として、長年行政に関わってまいりました。その経験を最大限に活かし、誰もが住んでいてよかったと思える八街の魅力を十分アピールするため、北村市長の補佐役として、職員と力を合わせ取り組んでまいりますので、市民の皆様の温かいご指導、ご鞭撻を賜りますよう、お願い申し上げ、就任のご挨拶とさせていただきます。副市長の写真が掲載されております。副市長退任挨拶。この度3月31日をもちまして、副
副市長の職を退任いたしました。令和2年4月の就任以来、北村市長のもと、市政運営に誠心誠意取り組んでまいりました。新型コロナウイルス対策に終始した2年間ではありましたが、児童館開館や老人福祉センターリニューアル、八街バイパスの全線開通など、市政の歴史に残る事業にも立ち会うことが できました。また、昨年6月に発生した飲酒運転による重大な交通事故は、様々な条件下で行政が果たすべき役割について、改めて考える機会となりました。この間、市民の皆様はじめ多くの方々からいただいたご指導、ご協力に厚く御礼申し上げます。これからも千葉県職員として微力ながら八街市の発展に貢献してまいりますので、変わらぬ ご向上を賜りますようお願い申し上げます。結びに、今年、市政施行30周年を迎えた本市のますますの発展と市民の皆様のご健勝とご活躍をご祈念申し上げ、退任のご挨拶とさせていただきます。橋本欣也前副市長の写真が掲載されております。八街市の各区を紹介します。35、伊佐区。八街市には39の区があり、それぞれの地区で、その地域ならではの歴史や文化があり、そこに暮らす住民同士による様々な自治活動が行われています。今月は伊佐国を紹介します。伊佐国は八街市の南部に位置しており、世帯数380世帯ほどの地域です。区内には、八田の稲穂を 見守るように、本源寺、比叡神社があります。本源寺は、長光2年、1488年に創建された歴史あるお寺で、昔はお盆の時期に多くの出店が並び、賑わったようです。比叡神社の創建は、天正19年、1591年で、当時は山王権現と呼ばれていたようですが、明治時代から今の名称になりました。参道に6社の古宮が並ぶ神社集落は珍しいようです。また、比叡神社の境内には、市指定の記念物、片栗群生地があり、3月下旬から4月上旬頃にかけて、片栗が可憐な花を咲かせています。区内の文化活動は、戦後当時の区の公民館を有意義に活用するために、発足された運営委員会によって始まりました。主な活動として、毎年5月5日に子供の健やかな成長を祈って、映画会や餅つきが行われております。また、9月15日には、高齢者にカラオケやお酒で楽しいひとときを過ごしていただき、記念品を贈るといった長寿のお祝いが行われています。さらに1月14日には、どんどん焼きを行い、みんなで作ったなりき餅を焼いて、無病息災の祈願がされています。これらの活動は64年続いております。区の公民館の高級化が進んだことから、平成3年に新たにコミュニティセンター伊佐国会館が建設され、現在はこの施設を拠点に活動が行われています。平成に入り、区内に住まわれる方が増えたことから、住民同士の交流の場として、ふれあいカラオケ大会が行われるようになり、現在まで25回開催されています。可憐に咲く片栗、八つ田に実る稲穂、地に花、人に心、いつまでも心豊かな人たちの集う伊佐国でありたいものです。問い合わせ、八街市、区長会、事務局、市民共同推進課内、電話 312-1140、
カタクリの可憐な花が掲載されております。子育て世帯への臨時特別給付金、支援給付金を支給しています。令和3年12月より支給している子育て世帯への臨時特別給付金において、全養育者から給付金を受け取ることができなかったなどの理由がある方は、給付金申請ができます。受給資格者、令和3年9月分の児童手当受給者でなかったが、それ以降に離婚などで令和4年1月分の児童手当受給者になり、以前給付金を受給した方から給付相当額を受け取ることができず、子どものために給付相当額を消費されてない方、給付金額子ども1人当たり10万円、申請方法、受給対象者には事前に申請書を送付していますので、必要事項を記入して子育て支援課に申請してください。申請書は市ホームページからダウンロードできるほか、子育て支援課窓口でも配布しています。申請締め切り日4月28日木曜。子育て世帯への臨時特別給付金は可能な限り迅速に支給するために、令和3年9月30日時点で養育者に支給しており、現在の養育者に給付金が届かないことがあります。使い道についてはよく話し合っていただき、子どもたちのためにご活用いただけるよう、受給者の皆様にはご協力をお願いします。問い合わせ、子育て支援課、電話 443-1693。 4月1日から子育て支援課内に子ども家庭総合支援拠点を設置しました。18歳未満のお子さんとその家庭、妊産婦などを対象に子育てをする中での様々な悩みや困りごとについて、専門の相談員が相談対応します。また、きめ細やかな支援を継続的に行い、関係機関と連携し、児童虐待の未然防止、再発防止のための支援体制を構築し、電話や家庭訪問などそれぞれの家庭に合ったサポートを行っていきます。こんなことが相談できます。子育てがつらい、子供の発達が心配、育児ストレスを感じている、出産後の生活に不安がある、近くに頼れる人がいなくて心配、子育てのイライラを子供にぶつけてしまう、近所から大人の怒鳴り声や子供の泣き声が聞こえて心配など、問い合わせ、子育て支援課内、子ども家庭総合支援拠点、電話 443-1693。 3ページを終わります。4ページ、市税などの納付に関してのお願い。皆さんに納めていただいている税金は、住みよい街づくりを推進するための貴重な自主財源となっています。納め忘れがないか、もう一度ご確認をお願いします。納期内納付をお願いします。令和4年度の市税などの納期限は、下表の通りです。令和4年度市税などの納期限一覧。納期限5月2日月曜。固定資産税、都市計画税第1期。5月31日火曜、軽自動車税前期。6月30日木曜、市県民税第1期。8月1日月曜、固定資産税都市計画税第2期。国民健康保険税第1期。8月31日水曜、
県民税第2期、国民健康保険税第2期、9月30日金曜、固定資産税都市計画税第3期、国民健康保険税第3期、10月31日月曜、市県民税第3期、国民健康保険税第4期、11月30日水曜、国民健康保険税第5期、12月26日月曜、固定資産税都市計画税第4期、国民健康保険税第6期、令和5年1月31日火曜、市県民税第4期、国民健康保険税第7期、2月28日火曜、国民健康保険税第8期、納期限までに納付がない場合、法律の定めにより督促状を発送するとともに、自動音声による電話催告を行っています。また、納期限までに納付された方との公平性を図るため、納期限の翌日から納付される日までの日数や金額に応じて延滞金が発生します。納期限までに納付できない特別な事情が生じた場合には、収支のわかる書類、またはその他必要と思われる書類をお持ちの上、納税課で個別に納税相談を行ってください。口座振替なら納め忘れがなくて安心です。口座振替にすると、延滞金のリスクを減らせます。自分の自由時間を増やせます。感染症の予防にもなります。指定された口座から自動的に引き落とされるため、納付に出向く手間もなく、納め忘れもないので安心です。申し込み方法など詳しくは市ホームページをご覧ください。スマートフォン決済アプリによる納付など、窓口に出向かず納める方法があります。スマートフォン決済アプリによる納付。1月からスマートフォン決済アプリによる納付ができるようになりました。クレジットカードによる納付。インターネットを利用し、八街市専用の納付サイトからクレジットカードによる納付ができます。ペイジーによりオンラインや ATM で納付。ペイジー対応の金融機関でインターネットバンキングや ATM を利用して納付することができます。市指定の金融機関やコンビニでも納付。各種の納付方法や納付場所など詳しくは市ホームページをご覧ください。徴収猶予。一定の要件に該当し、市税を一時に納付することが困難と認められる場合、申請すると1年以内の期間に限り猶予を受けることができます。滞納した場合の対応。市税などを滞納した場合には、無財産の場合や生活の窮迫が著しい場合を除き、法律の定めにより次のような処分を行います。給与などの照会差し押さえ、預貯金などの調査差し押さえ、動産、不動産の調査差し押さえ、捜索、購買など、国民健康保険税滞納者への対応、国民健康保険税を滞納した場合は、通常よりも有効期限の短い短期被保険者証の交付、さらに滞納が長期間続いている方には、被保険者証に変えて、被保険者資格証明書の交付が行われます。問い合わせ、納税課、電話 443-1115、車両を利用したスマートフォン教室を開催。初心者向けのスマートフォン教室を開催します。スマートフォン教室は、
実証実験として八街市と通信事業者が共同で行うもので、車両を使った車内で実施するスマートフォン教室となります。開催期間4月19日火曜から5月31日火曜、日曜月曜日、4月29日金曜から5月5日木曜を除く、水曜、金曜、土曜日の開催場所、老人福祉センター UU、 火曜、木曜日の開催場所、南部老人憩いの家。開催時間、午前の部、スマホセミナー、午前10時から10時45分、個別相談、午前11時15分から午後0時15分。午後の部、スマホセミナー、午後2時から午後2時45分、個別相談、午後3時15分から4時15分。対象、スマートフォンを持っていない方、スマートフォンを持っているが使い方がわからない方。費用無料、一人につき1台のスマートフォンを貸し出します。申し込み方法、スマホ相談予約窓口に電話で参加したい日時をお伝えしてください。スマホ相談予約窓口、電話 0800-111-9442、 午前10時から午後6時、問い合わせ企画制作課、電話 443-1114。 上下水道使用料金の支払い方法のお知らせ。スマホ決済の取り扱いを開始。4月1日金曜から水道料金、下水道使用料をスマホ決済で支払うことができます。取り扱い可能なスマホ決済、aupay、請求支払い、銀行ペイ、ゆうちょ銀行ペイなど、jcoin請求書払い、paybee、paypay 請求書払い、linepay 請求書支払い、楽天銀行コンビニ支払いサービス。詳しくは市ホームページでご確認ください。金融機関窓口の取扱い中止。4月1日金曜より、水道料金、下水道使用料の支払いについて、三井住友銀行の窓口支払いが利用できなくなりました。口座振替は引き続き利用できます。問い合わせ、八街市上下水道料金徴収事務受託者、ベオリアジェネッツ株、電話 443-5595。 4月から9月の第2日曜日にマイナンバーカード専用窓口を開設。市ではマイナンバーカードの普及と平日の開庁時間内に来られない方の利便性を図るため、4月から9月の第2日曜日にマイナンバーカード交付関連事務を行います。専用窓口開設日、4月10日日曜、5月8日日曜、6月12日日曜、7月10日日曜、8月14日日曜、9月11日日曜、各日午前8時30分から午後5時、マイナンバーカードを受け取る際にお持ちいただくもの、交付通知書、はがき、通知カード、住民基本台帳カード、お持ちの方のみ、本人確認書類、運転免許証、パスポートなどを1点、または健康保険証、各種年金証書などを2点、代理人または15歳未満の方のマイナンバーカードを受け取る場合は、事前に市民課へお問い合わせください。問い合わせ、市民課、電話
1120、4ページを終わります。5ページ、30代の国民健康保険加入者の健康審査を実施します。最近お腹が出てきたなど感じていませんか？実は30代からメタボリック症候群の芽は育っています。メタボ予防の第一歩として健康審査を受けて、まずは自分の体の状態を知りましょう。大正、昭和58年4月1日から平成5年3月31日生まれの八街市国民健康保険加入者。内容、問診、質問項目、身体測定、理学的検査、身体審査、血圧測定、脂質検査、肝機能検査、血糖検査、腎機能検査、貧血検査、尿検査、心電図及び眼底検査、該当者のみ。費用1000円、自己負担金。8月と11月の特定健康審査、集団検診で受診できます。詳しくは6月下旬に発送する個別通知でご確認ください。問い合わせ、国保年金課、電話 443-1139。人間ドック、脳ドックの助成を行っています。八街市国民健康保険、千葉県後期高齢者医療保険では、被保険者の健康管理、病気の早期発見、早期治療に役立てるため、人間ドック、脳ドックを受験する費用の一部を助成しています。助成額、検査費用の2分の1、人間ドック、上限2万円、脳ドック、上限1万円、人間ドック、プラス脳ドック、上限3万円、人間ドックは1年度に1回、脳ドックは2年度に1回の助成となります。助成対象者、受験日に40歳から74歳で、八街市国民健康保険に加入しており、国民健康保険税を勘納している所帯に属している方、受験日に本市の住民基本台帳に記録されており、後期高齢者医療保険料を勘納している方。特定健康審査と後期高齢者健康審査を重複して受診はできません。また、脳ドックのみの方は、同年度中に特定健診、後期高齢者健診、人間ドックのいずれかを受診されないと助成が受けられません。契約医療機関、50音別、浅井病院、井上記念病院、国際医療福祉大学成田病院、国庫旭中央病院、山王病院、紫水虎ノ門クリニック、新八街総合病院、聖霊桜市民病院、地域医療機能推進機構、芝病院。千葉県民保健予防財団、千葉市水病院、千葉診療所、千葉中央メディカルセンター、成田赤十字病院、成田富里特殊会病院、四街道特殊会病院、申請方法など詳しくは市ホームページをご覧ください。問い合わせ、国庫年金課、電話 443-1139。 八街市都市計画マスタープランを策定しました。市を取り巻く社会情勢の急速な変化などに伴う都市づくり、まちづくりの課題に対応した持続可能な都市経営を図るため、都市計画マスタープランを策定しました。
市全体を対象とした全体構想と、市を三つの地域に区分し、将来の地域づくりの方向性と、その実現に向けた方針を示す、地域別構想、都市づくりの推進に向けての三章を中心に構成しています。計画書は、市ホームページのほか、都市計画課窓口、市役所、公文書公開コーナー、図書館でご覧いただけます。問い合わせ、都市計画課、電話、443-1430。ライフサポートファイルを配布します。ライフサポートファイルとは、教育や福祉で支援を必要とするお子さんの成長記録や生活の様子などの情報を記入するものです。お子さんが成長していく過程で、様々な人と関わるときや、サービスを利用する際に継続して適切な支援を受けられるようにするための情報を引き継ぐ手段として配布しています。ライフサポートファイルは、八街市地域自立支援協議会が作成し、次の窓口で無料配布しているほか、市ホームページからダウンロードすることができます。配布場所、福祉園、障害福祉課、学校教育課、健康増進課、問い合わせ、福祉園、電話、444-4153。八街アートピット作品展示、市民の皆様に、優れた芸術作品を身近に鑑賞いただくため、芸術作品展示コーナー、八街アートピットを中央公民館ロビーに設置しています。今回は八街市の文化芸術振興を考える会の推薦により、画家の田辺智春氏の白クジャク絵画を展示します。展示期間は3ヶ月です。ぜひご覧ください。問い合わせ、社会教育課、電話443-1464。年金相談を毎月実施しています。年金相談では、国民年金や厚生年金、年金受給などについて、社会保険労務士に相談できます。相談は無料です。日程、相談場所、毎月第3木曜日、4月21日、5月19日、6月16日、7月21日、8月18日、9月15日、10月20日、11月17日、12月15日、令和5年1月19日、2月16日、3月16日、午前10時から正午、午後1時から3時、総合保健福祉センター。問い合わせ、国保年金課、電話、443-1139。春の全国交通安全運動、4月6日から15日。手を挙げる子供はあなたを信じてる。この時期はまだ道路の通行に慣れていない子供たちの交通事故が懸念されるとともに、高齢者死亡事故の割合も高く、特に歩行中の事故が多く発生しています。一人一人が交通ルールの遵守と交通マナーを実践し、交通事故の防止に努めましょう。運動の重点、子どもをはじめとする歩行者の安全確保、歩行者保護や飲酒運転根絶などの安全運転意識の向上、自転車の交通ルール遵守の徹底と安全確保。問い合わせ、桜警察署、電話 484-0110。 4月の移動交番情報。1日金曜午前、セブンイレブン山田大店。
4日午前、ランドローム東吉田店。午後、富山コミュニティセンター。5日火曜午前、コメリハード&グリーン八街中央店。6日水曜午前、セブンイレブン山田大店。午後、一区コミュニティセンター。7日木曜午前、理事会コミュニティセンター。午後、霞朝日店。8日金曜午前、南部老人憩いの家。午後、イオン八街店。11日月曜午後、ファミリーマート八街五宝庫店。12日火曜午前、上伊佐子安らぎの家。午後、ランドローム東吉田店。13日水曜午前、コメリハード&グリーン八街中央店。午後、理事会コミュニティセンター。14日木曜午前、セブンイレブン山田大店。15日金曜午前、一区コミュニティセンター。午後、霞朝日店。18日月曜午後、南部老人憩いの家。19日火曜午後、イオン八街店。20日午前水曜、上伊佐子安らぎの家。午後、泉台区民センター。21日木曜午前、ファミリーマート八街五宝庫店。午後、理事会コミュニティセンター。22日金曜午前、ランドローム東吉田店。午後、コメリハード&グリーン八街中央店。25日月曜午後、一区コミュニティセンター。26日火曜午後、イオン八街店。27日水曜午後、霞朝日店。28日木曜午後、富山コミュニティセンター。午前は午前10時から11時30分、午後は午後2時から3時30分。諸事情により開設できない場合があります。問い合わせ桜警察署八街幹部交番、電話 484-0110、 来線515。これで5ページ終わります。6ページ、みんなの広場、伝言版、催し、講座。八街市体育協会弓道専門部初心者弓道教室。日時、5月7日土曜から6月25日土曜、全8回。午前9時30分から午後0時30分。会場、スポーツプラザ。対象、未経験者、初心者。定員8人。費用2000円、全8回分。締め切り、5月2日月曜。問い合わせ、中村進。電話 090-5400-2632。 お知らせ、国民年金保険料の学生納付特例制度をご存知ですか？20歳以上の方は学生でも国民年金に加入する必要がありますが、学生は一般的に所得が少ないため国民年金保険料の納付が猶予される学生納付特例制度があります。対象者は、学校教育法に規定する大学、大学院、短期大学、高等学校、高等専門学校、専修学校、各種学校に在学する学生で、本人の前年所得が次の計算式で算出した金額以下であることが条件です。所得基準、
申請者本人のみ、128万円プラス、扶養親族等の数かける38万円、プラス、社会保険料控除など、申請方法、学生納付特例申請書、国保年金課、または年金事務所に提出してください。お持ちいただくもの、学生証のコピー、両面、または在学証明書、原本、年金手帳、または基礎年金番号通知書、マイナンバーカード、または運転免許証など、本人確認ができるもの。承認期間は4月から翌年3月の1年間ですが、承認を受けた翌年度も在学予定の場合は、翌年度の申請はがきが送付されますので、早めに転送してください。学生納付特例制度を利用せずに、国民年金保険料を納付する場合は、納付書を送付しますので、幕張年金事務所までご連絡ください。問い合わせ、幕張年金事務所、電話 212-8621。令和4年5年度入札参加資格審査申請、随時申請の受付。八街市の建設工事、測量、コンサルタント、物品、委託の入札に参加するためには、八街市入札参加資格者名簿に登載されていることが必要です。登載を希望する方は、入札参加資格審査申請、随時申請の手続きをしてください。詳しくは、千葉電子調達システムのホームページの令和4年5年度入札参加資格申請マニュアルをご覧ください。千葉電子調達システムホームページ https://www.chiba-ep-bis.superclsjp/portal 大文字 public/。 問い合わせ、千葉電子調達システムサポートデスク、電話 441-5551。 課税課からのお知らせ。令和4年度分の固定資産課税台帳の閲覧と、土地家屋価格等縦覧帳簿の縦覧、固定資産課税台帳の閲覧。閲覧制度は、固定資産税の納税義務者が固定資産課税台帳のうち、自己資産が記載された部分を確認できたり、借地人、借家人の方や一定の権利を有する方が、権利の目的である固定資産の課税内容を確認するためのものです。閲覧期限、令和5年3月31日金曜、午前8時30分から午後5時15分、土曜、日曜日、祝日、年末年始を除く、日曜開帳日は午後5時まで。閲覧場所、課税課、土地、家屋、価格等、縦覧帳簿の縦覧。縦覧制度は、固定資産税の納税者が所有する土地や家屋の評価額と、市内の他の土地や家屋の評価額を比較し、評価額の適正さについて確認するためのものです。縦覧できるのは、納税している内容のみが対象となります。土地のみを納税している場合は、土地のみの縦覧、家屋のみの納税している場合は、家屋のみの縦覧となります。縦覧制度の趣旨を逸脱するような縦覧申請には応じることができません。縦覧期限、5月2日月曜、午前8時30分から午後5時15分、土曜、日曜日、祝日、年末年始を除く、
日曜開帳日は午後5時まで。縦覧場所、課税課、手数料や持参するものなど詳しくは課税課へお問い合わせください。市県民税を公的年金から特別徴収します。4月1日現在、65歳以上で公的年金を受給されており、市県民税、住民税の納税義務のある方は、公的年金部分の住民税を公的年金から転引きをして納付、特別徴収することを定められています。公的年金からの特別徴収は、前年度の特別徴収税額、年税額の2分の1に相当する額を3回、4月、6月、8月で仮徴収し、令和4年度の年金所得分の住民税決定額から仮徴収分を差し引き、税額を3回、10月、12月、令和5年2月に分割して転引き、本徴収します。令和4年度の市県民税決定通知は6月上旬ごろ送付予定です。問い合わせ、課税課、電話 443-1116。令和3年度の地下水水質検査結果。市では地下水の水質を把握するため、市内59箇所南部地区の井戸を対象に、飲用井戸検査基本事項11項目、および水道法水質基準抜粋項目の水質検査を行い、検査結果は下表の通りです。飲用井戸検査では、硝酸体窒素および亜硝酸体窒素の基準値を超えた井戸が全体の 32.2% にあたる19箇所、また亜硝酸体窒素の単独項目で基準値を超えた井戸が1箇所検出されました。これは畑で使用されている肥料に含まれる窒素化合物が主な原因と考えられており、当市のような農業地域には多く見られます。またその他の項目では、マンガンなどが検出されました。大半は自然由来と考えられますが、配管やタンクの錆や井戸水の滞留によることが推測されます。水質検査で基準値を超えた井戸水を飲用するにあたっては、検出された成分により、煮沸または滅菌器、浄水器を設置するなどの対策が必要になると考えられます。本市では基準値を超えた井戸所有者の方へ、文書による飲用指導や必要に応じて訪問指導などを実施しています。地下水は私たちの生活にとって限りある貴重な財産です。一人一人が大切に使用しましょう。問い合わせ、環境課、電話、443-1406。地下水水質検査で基準値を超えた検査項目。検査項目一般細菌基準値1ミリットル中100個以下。基準値を超えた井戸の数3箇所。大腸菌検出されないこと3箇所。亜硝酸体窒素1リットル中 0.04mg 以下1箇所硝酸体窒素および亜硝酸体窒素1リットル中 10mg 以下19箇所周期異常でないこと9箇所色度5度以下1箇所マンガン1リットル中 0.05mg 以下1箇所鉄、1リットル中 0.3mg 以下2箇所。ヒ素、1リットル中 0.01mg 以下2箇所。6ページを終わります。7ページ。こんにちは、保健センターです。申し込み、お問い合わせ。健康増進課、電話 443-1631。成人検診の
実施時期をお知らせします。昨年度の検診を受けていない方は通知書が送付されませんので、健康増進課にお申し込みください。後期高齢者健康審査は対象者全員に、子宮頸がん検診は令和2年度に受診された方に通知します。対象年齢は令和5年3月31日時点の年齢です。7月、子宮頸がん検診、対象20歳以上の偶数年齢の女性、内容、子宮頸部の細胞診、費用、集団検診1000円、個別検診2000円、7月から令和5年2月実施。8月、後期高齢者健康審査、対象、後期高齢者医療費保険者、内容、身体計測、検尿、血圧測定、検査、診察など、参加費用、無料、肝炎ウイルス検診、対象、40歳、45歳、50歳、55歳、60歳、65歳、70歳、75歳、80歳、85歳、90歳、95歳、100歳、105歳。内容、血液検査、B 型、C 型。参加費用、無料。対象者で過去に肺炎ウイルス検診を受けていない方が対象となります。前立腺がん検診、対象50歳以上の男性、内容血液検査 PSA、費用500円、9月上旬から12月中旬、胃がん検診、対象40歳以上、内容胃部 X 線検査、バリウム、参加費用1000円、大腸がん検診、40歳以上、内容便鮮血反応検査、費用300円、結核健康診断、肺がん検診、対象40歳以上、内容胸部 X 線検査、参加費用300円。9月上旬から12月下旬、乳がん検診、対象30歳以上の女性、内容超音波、30代の方、40代で奇数年齢の方、マンモグラフィー、40代で偶数年齢の方、50歳以上の方、費用1000円。自覚症状のある方、治療中経過観察の方は医療機関を受診してください。職場などで検診を受ける機会のある方は、市の検診を受ける必要はありません。高齢者、肺炎球菌ワクチン予防接種のご案内。対象の方には、順次、個別通知をしますので、体調の良い時に早めに接種しましょう。対象、今までに高齢者の肺炎球菌ワクチンを接種していない方、1から8に該当する方、1、65歳、昭和32年4月2日から昭和33年4月1日生まれ、2、70歳、昭和27年4月2日から昭和28年4月1日生まれ、3、75歳、昭和22年4月2日から昭和23年4月1日生まれ、4、80歳、昭和17年4月2日から昭和18年4月1日生まれ。
85歳、昭和12年、4月2日から昭和13年、4月1日生まれ。6、90歳、昭和7年、4月2日から昭和8年、4月1日生まれ。7、95歳、昭和2年、4月2日から昭和3年、4月1日生まれ。8、100歳、大正11年、4月2日から大正12年、4月1日生まれ。会場、市が委託契約している医療機関。費用3300円。生活保護受給者などは無料。締め切り、令和5年3月31日金曜。60歳以上、65歳未満で、心臓、腎臓、呼吸器の機能または、人免疫不全ウイルスによる免疫機能の障害があり、この4つのいずれかの身体障害者手帳1級を所持している方は、健康増進課へお問い合わせください。子宮頸がんワクチンの積極的勧奨を再開します。子宮頸がんワクチン、HPV ワクチンの定期接種は、国の方針により、平成25年6月から定期接種の積極的勧奨を差し控えてきましたが、厚生労働省で令和3年11月に開催した専門家会議において、HPV ワクチンの有効性及び安全性に関する評価、情報提供の取り込みなどの議論が行われ、HPV ワクチンの積極的勧奨の差し控えを終了することが決まり、今までに接種機会を逃した方に対して3年の期間を設け、公費での定期接種を行います。対象者には4月1日金曜より個別通知による勧奨を順次実施します。対象、平成9年4月2日から平成20年4月1日生まれの女性の方で、過去に HPV ワクチンを計3回接種していない方、接種期間、令和4年4月1日から令和7年3月31日3年間、風疹、5期抗体検査予防接種のお知らせ、市内在住の昭和37年4月2日から昭和54年4月1日生まれの男性の方へ送付した風疹クーポン券の有効期間が令和5年3月31日金曜まで延長になりました。クーポン券を紛失された方や八街市に転入してクーポン券が手元にない方は健康増進課までお問い合わせください。令和4年度、健康カレンダーを発行しました。健康カレンダーには、予防接種、乳幼児検診、成人健康診断などの情報や、市内医療機関の一覧を掲載しています。健康増進課窓口などで配布していますので、ぜひご活用ください。こんにちは、保健センターです。の掲載内容については、新型コロナウイルス感染症の影響により、中止する場合があります。子育て親子の交流の場、親子サロンひまわり。日時、祝日を除く月曜から金曜日、午前9時30分から兵庫、午後1時から3時30分、会場、朝陽幼稚園内、対象、就学前の幼稚園児、保育園に通園していないお子さんとその保護者。定員5組、予約制、1時間まで。予約申し込み、相談先、電話、090-4420-5858。
電話相談も受け付けています。入室時に検温、手指消毒、保護者の方はマスクの着用をお願いします。新型コロナウイルス感染症の影響により中止する場合があります。問い合わせ、子育て支援課、電話 443-1693。地域包括支援センターからのお知らせ。高齢期に入ると、骨、関節、筋肉などの運動器に衰えが見られるようになります。年だからと諦めて体を動かせなくすると、心身ともに衰弱し、老化するばかりです。転倒や骨折も、骨折もしやすくなり、寝たきりになる方も珍しくありません。運動器は使えないと衰える一方、いくつになっても使えば復活するものです。コロナ禍での生活も長くなり、窮屈な日々を過ごしている方も多いと思います。毎日の生活を少し見直しして、運動を日課にするなど、活動量を増やして、自分のことは自分でできる、当たり前の生活が長く続けられるようにしていきましょう。市ではサークルなどの10人以上の集まりに介護予防リーダーを派遣し、60分程度の介護予防教室を行います。派遣を希望する方はご相談ください。問い合わせ、地域包括支援センター、電話 443-1207、南部地域包括支援センター、電話 308-3426、7ページを終わります。8ページ。図書館に行ってみよう。図書館のホームページ https://www.libraray.yachimata.chiba.jp 電話番号 043-444-4946午前9時から午後5時。今月の催し、絵本が動く映画会大賞3歳から、4月17日日曜午前10時30分から、午後2時から各30分。太郎のお出かけ、太郎のバケツ。4月から偶数月の第3日曜日に変更となります。パラダイスシアター、4月3日日曜、山下清物語、裸の大将放浪記、4月10日日曜、獄門島、4月24日日曜、命のビザ、各日とも午前は午前10時30分から、午後は午後2時から上映します。新型コロナウイルス感染症の感染拡大の影響により、今月の催し、移動図書館社ひばり号の巡回、夜間開館は中止となる場合があります。詳しくは、図書館にお問い合わせいただくか、図書館ホームページをご覧ください。今月の休館日、4日、11日、18日、25日、28日、図書館ホームページの QR コードが掲載されております。4月の移動図書館ひばり号巡回予定日時、6日、20日、毎月第1、第3水曜日、理事会コミュニティセンター午後1時40分から2時、えのき戸第2児童公園付近泉台午後2時20分から2時40分、富士の大集会所、午後2時50分から3時10分、緑台第一児童公園、午後3時30分から3時50分、7日21日、毎月第1、第3木曜日、二州小学校沖分校、午前10時10分から10時30分、八街市役所、
午後0時40分から1時、富山コミュニティセンター、午後1時20分から1時40分、市営住宅朝陽団地、午後2時から2時20分、13日、27日、毎月第2、第4水曜日、二州小学校、午後1時10分から1時30分、宮の原コミュニティセンター、午後1時50分から2時10分、上伊佐子安らぎの家、午後2時20分から2時40分、吉倉ガーデンタウン、午後3時から3時20分、希望が丘コミュニティセンター隣、午後3時40分から4時、14日、毎月第4木曜日、市営住宅ささびき団地、午前9時40分から10時、大やる子供の遊び場、午後2時から2時20分、持ち草公民館、午後2時30分から2時50分、旭区コミュニティセンター、午後3時20分から3時40分、暴風雨など悪天候の時は運行を中止します。図書館は休館日、祝日を除く、毎週水曜日、金曜日は午後7時まで開館しています。夜間及び休日の市税納付、納税相談窓口、日時、夜間、4月5日火曜、12日火曜、19日火曜、26日火曜、午後5時15分から8時、休日、4月24日日曜、午前8時30分から午後5時、会場、納税課、内容、市税の納付、納税相談、問い合わせ、納税課、電話、443-1115。市役所の日曜会長日、今月は4月24日日曜です。市民課、課税課、納税課、国保年金課で業務の一部を取り扱いますのでご利用ください。住民移動が伴う業務、国民年金業務、後期高齢者医療保険業務は取り扱うことができません。今月の納付、固定資産税、都市計画税1期。相談コーナー、相談はすべて無料です。お気軽にご相談ください。新型コロナウイルス感染症の影響により中止となる場合があります。法律相談、弁護士、4月6日水曜、20日水曜、午後1時から4時、総合保健福祉センター、相談当日、午前8時30分から電話で受付、先着10人まで、申し込み、社会福祉協議会、電話、443-0748、心配事相談、4月6日水曜、20日水曜、午後1時から4時、総合保健福祉センター、問い合わせ、社会福祉協議会、電話、443-0748、司法書士相談、4月12日火曜、午後4時から6時、総合保健福祉センター。相談当日午前8時30分から電話で受付、先着6人まで。申し込み、八街司法書士事務所、電話 308-4227。ハローワーク千葉出張相談、4月12日火曜、午前10時から正午。4月22日金曜、午後1時から3時、総合保健福祉センター、
生活困窮世帯や一人親家庭などが対象で、各日先着4人まで、予約制、申し込み、社会福祉協議会内自立相談支援窓口、電話 312-0766。 気になる子どもの個別相談、4月25日月曜、午前10時から正午、午後1時から3時、総合保健福祉センター、予約制で先着6人まで、申し込み、社会福祉協議会、電話 443-0748。 年金相談、4月21日木曜、午前10時から正午、午後1時から3時、総合保健福祉センター、社会保険労務士が相談、書類の書き方なども含むを受けます。受付は午後2時30分まで。問い合わせ、国保年金課、電話 443-1139。 交通事故相談、4月の相談はお休みします。なお、千葉県で月曜から金曜日祝日を除くの午前9時から正午、午後1時から5時に相談を行っています。問い合わせ、千葉県交通事故相談所、電話 223-2264。 人権相談、4月28日木曜、午後1時から3時、総合保健福祉センター。人権擁護委員が相談を受けます。事前に電話連絡をお願いします。問い合わせ、総務課、電話 443-1113。 行政相談、4月28日木曜、午後3時から5時、総合保健福祉センター、行政相談委員が相談を受けます。事前に電話連絡をお願いします。問い合わせ、総務課、電話 443-1113。 心の健康相談、4月11日月曜、午後2時から4時、総合保健福祉センター、予約制、申し込み、障害福祉課、電話 443-1649。 弁護士相談、市税滞納者、4月24日日曜、午後2時から4時、納税課、予約制で先着6人まで、申し込み、納税課窓口、または電話 443-1115。家庭児童相談、毎週月曜から金曜日祝日を除く、午前9時から午後5時、総合保健福祉センター、電話相談も受け付けます。問い合わせ、子育て支援課、電話 443-1693。学校教育相談、毎週月水金曜日、祝日を除く、午前9時から午後3時、八街市教育支援センター、電話相談専用ダイヤル、電話 310-5017、問い合わせ、八街市教育支援センター、電話 443-8040、家庭教育相談、毎週火曜から木曜日、祝日を除く、午前9時から午後4時、中央公民館内、社会教育課、問い合わせ、社会教育課、電話 443-1464。 消費生活相談、毎週月曜から金曜日、祝日を除く、午前9時から正午、午後1時から4時、商工観光課内、問い合わせ、八街市消費生活センター、電話
443-9299、8ページを終わります。以上で令和4年4月1日発行第898号声の広報八街を終わります。春とはいえ朝晩はまだ冷え込む日もあります。お体には十分お気をつけください。新年度もますます元気にお過ごしください。朗読は朗読グループ山彦でお届けいたしました。